さんこんにちは。長野県のプレイズレポーターのジーザスファミリー聖山高原チャペルの牧師の田中です。今回は3月29日から4月4日に行われましたユースビクトリーキャンプとぶっ飛びキッズキャンプのレポートをします。春休みに行われたこのキャンプは2つの目的を持っています。1つはまだイエス・キリストを知らない若者、またお友達がイエス・キリストとお会いする場所となること、もう1つはすでにイエス・キリストと出会っている若い世代が共に御言葉によって成長し使えることを学ぶ場所を提供することです。内容はとにかく楽しいプログラムが盛りだくさんのキャンプでした。ユースではセレブ、セレクトクラブといってダンスや楽器など実際にキャンプの前面で奉仕する人たちから直接学んだり、バスケットボールやサッカーなどスポーツを楽しむ選択プログラムがあり、また恋愛セミナーや映像作り、ストリート伝道、作曲の仕方などユース世代の具体的な関心に合った文化会が行われました。また聖祭りという文化祭のようなプログラムがあり、セレブで練習したパフォーマンスを披露する大会や、グループごとにみんなで準備をして出店を出したりと、とても楽しい3泊でした。ぶっ飛びキッズキャンプではスナックバトルというお菓子を獲得し合うゲーム大会や、近くの動物園を利用してのキャラクターを探すオリエンテーションや、ぶっ飛びフェスタというゲームブースや屋台をみんなで回るイベントなど、とにかく夜まで楽しく遊びます。ユースもキッズも共通するのは、いろいろなイベントをしているのですが、感想で一番楽しかったのは夜のワーシップと賛美という声です。振り付けをつけて思いっきりダンスをして神様を賛美します。時には熱く涙を流して祈ります。キャンプを通してイエス・キリストと出会う、既に出会っている人も改めて主の声の語りかけを聞く、そのような時となりました。参加した子どもたちの声を届けたいと思います。楽しかったことは聖祭りでお店をしてみんなと一緒に回ったことです。夜のワーシップも楽しかったです。たくさんお祈りをしてジャンプをしてみんなで踊ったことです。最初は少し恥ずかしかったけど、2日目、3日目になるにつれもっともっと楽しくなっていきました。教えられたことは、イエス様は私を見つめ招いてくださっていること、イエス様に仕え従うこと、夢を持つこと、勝利者として生きること、自分のための人生ではなく愛に生きる人生となること、チャレンジすることはイエス様を知らない人に伝えること、キャンプに友達を誘うこと、与えてもらうばかりでなく自分が与える人になることです。教会の奉仕はもちろん、他のことも自分から見つけて動くことや、ユースの中で年下の子やキッズを引っ張るリーダーになることです。キッズキャンプに参加した子どもの保護者の方からのメールで、バス降りるなりすごく楽しかった、夏も絶対行くから申し込んでと言われたとのご報告もいただきました。またユースキャンプのチャレンジの実践として、続けて行われるぶっ飛びキッズキャンプに教会の先生と保護者の了解をもらって、そのまま残ってスタッフとしてトレーニングを受けたいというユースもいました。最初は初めてのキッズ奉仕が難しいですと言っていた彼も、どんどん子どもたちに慕われて、最後は本当に立派なキッズのスタッフになっていました。教会でも帰って子どもたちに使える働きをすると言っていました。ある調査結果でも、多くの主の働き人が子どもの頃に主に従う決心をしています。このキャンプで燃やされた子どもたちがそれぞれの教会で奉仕し用いられて、その教会のユースや教会学校が活性化されているという嬉しいニュースをよくいただきます。長野県は多くのクリスチャンキャンプ場のある地域です。この場所でより多くの若者、次世代にイエス・キリストの素晴らしさ、また主に従うことの素晴らしさを伝えていきたいと思っています。以上、長野県から田中がレポートいたしました。